ラッキーズです。スズキのワゴン R ですが、エンジンからね、ちょっと変な音がするって持ってきたんですよね。まあ、ちょっと見たらね、本当になんかでかい音するんで、ちょっと見たいと思いますね。はい。ウォーターポンプかな。ウォーターポンプっぽいよね。はい。試してみますね。エアコン入れても音が変わらないんで、エアコンのコンプレッサーではないと思いますね。はい。あと、あれかな。ウォーターじゃないや。ウォーターポンプだからね。音がね、またちょっと消えちゃったんで、もうちょっとね、もう一回またちょっと止めといて、見てみますね。はい。ウォーターポンプだと思いますけどね。消えちゃったんだよ。今してないんだよね。エアコン入れてもしない。ちょっと様子見ます。ワゴン R なんですが、ちょっとね、これベルトをね、外しててますが、わかるかな、これちょっと音で。あんのか、これじゃ。ウォーターポンプからちょっと音が出てるんでね、それがやっぱ交換だと思いますね。ここね、見えないけどね、ちょっとね、はい。水がね、しっかり回るとね、音がなくなると思うんだよね。水がちょっと切れてる時にすごい最初ね、エンジンかけたばっかりになるような感じですね、多分ね。はい。まあ交換してみますね。ワゴン R ですが、外すのにね、やっぱね、固形なんで、バンパーをね、外してから外してます。はい。まあこの辺はね、大体分かってると思うので、バンパー外してね、こんな感じで、まあ、エアコンのコンプレッサーが一番邪魔になっちゃうかな。あとなんちゅうかな、ウォーターポンプ外したんですが、ベルトも外してね、外したんですが、よいしょ。このね、わかるかな、パイプがね、結構ね、硬いからね、あとは別に大変じゃないと思うんだけど、一回抜くときにちょっと硬いですね。
してる時も取ればいいんだよな、にね、ついてるんでね。外しちゃったじゃん。部品が来たらね、つけますね。つける時だけね、ちょっと動画撮りますね。ワゴン R ですが、部品が入ったのでつけてますね。はい、基板ベルトも外してね、新品のウォーターポンプになります。はい、こういうところね、これを変えてね、つけないとね、ダメなんでね。はい、なんでまた出たな、すげえ。こんな感じでね、ついています。こういうね、パイプのところにちょっと硬いんでね、うまく入れてくださいね。そんな大変じゃないんでね、とりあえずこんな感じで今つけました。はい、戻してきますね。ワゴン R ですが、ウォーターポンプも変えて、ちょっとベルトも入れたんですが、ね、水エア抜きもねセットしたんですが、やっぱこのエアコンのねコンプレッサー側もねちょっと音が出てると思うんでね、ここわかるかな、これわかんねえか。これも変えたいかな。しょうがないな。あとね、足回りのね、ブーツも切れてるんだよな。切れちゃないのか。切れちゃないけどって感じだな。切れかかってる感じだね。交換だね。交換していきますね。ワゴン R ですが、これちょっと品番見るのにね、コンプレッサーも外しちゃいますね。音わかるかな。じゃ
屋根グーグーいっちゃうんで、はい、とりあえず外しちゃいますね。このね、コネクタ壊れやすいんで気をつけてくださいね。綺麗なやつだったら無理しねえようにバックしといてよ。あ、その前にしようかな。
これで外れました。裏側にね、頻繁があるんで、外さないとここ見えないんでね。見えてるかな。見えてるか。よいしょ。いいかな。この間書いたね、これウォーターポンプなんですが、ここのね、あれのパイプだけちょっと硬いんでね、ここと、こっちかな、こっちが硬いかな。こんな感じですね。こっちも書いてあるんで。あとこれでね、ちょっとこのコンプレッサーを見て、部品注文しますね。ワンワールですが、エアコンのね、コンプレッサーね、これ、ダメでね、交換なんですが、最初ね、ちょっとね、1個ね、頻繁確認できなくても使えそうだなと思ったのをね、取ったんですが、ここのね、これ古い方だね。この取り付けとね、このエアコンのホース入れるところね、ここの位置がね、こっちと全然違うんで、頻繁確認もできなかったんでね、使えないと思ったんですが、自分的には使えると思って頼んだんですけど、で、頻繁確認して、今度ね、もう私はね、もう一個頼んだんですよ、これ。ちょっと高い方なんですが、こっち。結局ね、最初、俺が自分が持ってたのと一緒の来てるんですよね。これ。やっぱり、こうなっちゃうんで。ね。頻繁、ね、これの頻繁で確認してやって使いますってことでね、帰ってきちゃったんでね。やっぱ、自分が思ったので使えたんだよな、だからこれ。こっちはね、ちょっと頻繁確認できませんって話でね。だけど多分大丈夫だろうなと思って頼んだんだけど、参っちゃったな、これじゃあ。本当に、ここのね、本当取り付けとね、この入れる位置が違うんで、そこだけ別についちゃえばいい話なんだけど、ここもね、なんだろう、違うんだよね。位置はね、同じになると思うんでね、つければ。そんな感じですね。結局、同じだってことなんだよな。ちょっとやってみますね。参ったな。失敗。しょうがないね。こっち側にね、今、明かり付けしてみますね。このオーリングね、オーリング変えてあげて、ここをちょっとシリコングリス塗ってくださいね。これは交換してくださいね。ちょっとつけてみますね。コンプレッサーね、つけました。大丈夫ですね、やっぱね。この位置にちょっとね、買っちゃうだけで、全然ついちゃうんで。そうだね。この、なんだろう、2HS の前期だとここ V ベルトになるんで、V じゃなければついくね、多分ね、だから。こんな感じですね。とりあえずしっかりつけて、真空引きとエアコンガス入れしたいと思います。このファンベルトの位置もね、ちゃんと合うんで大丈夫です。真空引きね、してます。音も悪くないんでね、大丈夫だね、いいと思います。
ゲージもね、マイナス側ね、両方振ってるんで、いいですね。真空引きね、終わったらね、ガス入れたいと思います。エアコンガスをね、入れたら、バンパーね、またつけたいと思います。マンワールですが、バンパーもね、元に戻しました。ガスもね、入れたんでね、2本ぐらいかな。わかんねえか、これじゃ。ちょっとね、乗ってみますね。とりあえず、マンワールはここまででいいと思います。